4コーナーをカーブして、さあこれからです。最後の追い比べ、先頭は新興ラブリー、新興ラブリー先頭、2番手はワイネクイック、懸命に追いすがります。やはり新興ラブリー先頭だ。あと 200m、 新興ラブリー先頭だ。残り 100m、 新興ラブリー先頭。2番手はアグネスブライト、新興ラブリー1着、新興ラブリー完勝、新興ラブリー1着、2着は微妙です。これは物が違う、新興ラブリー。第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。先頭変わってホワイトシャイン、ホワイトシャイン先頭。2番手はスイートモア、あと 200m、 ホワイトシャイン先頭だ。残り 100m、 ホワイトシャイン粘る、ミラクルエトワール食らいつく、ホワイトシャインハイキアップ1着、2着は微妙です。勝ったのはハイキアップ。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭変わってスイートビジョン、河内トリビュート、先頭。2番手はスイートビジョン、あと 200m、 河内トリビュート先頭だ。残り 100m、 2頭の激しい叩き合い、スイートビジョン、スイートビジョン、スイートビジョン1着、2着にはどうやら河内トリビュート、見事に勝ちました。スイートビジョン、河内トリビュート2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。まだ寒さの残る東京競馬場、今年もトップホースたちがダート日本一の座を目指して出走してきました。 G1 フェブラリーステークス、まもなく発走です。残るは竹田満月、枠入りを嫌っていましたが大丈夫、入ります。スタートしました竹田満月、ちょっとタイミングが合いません。さあ先行争い、何が花を切るんでしょうか。ミオノゴールド前に行きそうです。これに続くのがシングルカフェ、合計2世好位をキープ、内からは名勝ホームラン、その外から竹田満月、その隣に走る将軍、その横にエイシンヒット、オータムホープ、この馬もこのグループ栄光トランス、すぐ後ろ並んで2番カフェアップル、これに続いて名勝アスペン、その隣にブラウンウィンド、最高峰にベジルカン、各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から14番ミオノゴールド、依然として先頭マルブツスピーディア、この馬もこのグループ OK 期を通過していきます。さあ先頭はまだ14番ミオノゴールド、ここで先頭が入れ替わりました。マルブツスピーディア、ミオノゴールド2番手に控えました。ここで先頭に立った統計2世、統計2世先頭、2番手は金湯隆雄、懸命に追いすがります。やはり統計2世先頭だ、統計2世先頭、2馬身から3馬身のリード、後続は大きく離れました。2番手は金湯隆雄、完璧です、圧倒的な強さを見せました。統計2世1着、2着は金湯隆雄、これが世界の実力だ。統計2世